ワクワクさんでおなじみ久保田正人でございます。講師をやらせていただくことになりました。私が講師をするということはお分かりですね。工作ですよ。たくさんの応募お待ちしておりますからね、ぜひぜひ皆さんお越しください。待ってますよ。